盲導犬桜花ちゃん。盲導犬ユーザーになってから少しずついろんなところで盲導犬についての講演をさせていただく機会が増えてきました。先日は大学生さんたちに盲導犬のお仕事内容や衛生管理、健康管理といった基礎知識をお話ししたのですが、一番強調したかったことは、ボランティアさんや高齢士さん、街中で見守ってくださる方や募金をしてくださる方まで、たくさんの人の支えがあって今の私がいるのだという感謝の気持ちでした。すると自分のバイト先で盲導犬の受け入れ体制が整っているか聞いてみますと言ってくれたり、自分が人に支えられて生きていることを思い出しましたとすごく嬉しい感想を話してもらいました。動画作成も含めこれからも頑張ります。